と思います。質問のある方は準備完了ボタンを押してください。ごめん、準備完了ボタンを外してください。普段ぶん投げる面白い。はい、皆さん喜ぶと思うんで、ぜひ役の先取りをお願いします。では特に内容なので始めたいと思います。よろしくお願いします。先取りすんの？ヒブゾヒブ。どういうこと？あ、どっちでもいいんだけど、俺変わんねえんだけど、買う気ないし、役なんかどうでもいいし。役職をお選びください。うん、手を抜く方法もいろいろいくらでもあるしね。余っている役職がランダムで振り分けられます。でね、でね、騎士でね、あなたの役職は、ゲームをね、霊能者狼のです。占い師をするか、神の占い師をするかっていうギャンブル方式にもできるしね。うん。狼の儀はね、もうね、ガチのあれはしないからね。もう、意表をつく攻めでお提案するからね。意表をつく提案をして。夜が明けました。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。9番のプレイヤーが発言します。そうですね。そうですね。グレーのね、SGG のね、村人を釣るゲームじゃないと思ってるんでね。自分が白だと思った人は釣らないんでね。釣らね、狼軍団がね、組織用で固めて入れればいいじゃん。その人に。うん。俺はね、真っ黒い人釣るから。うん。その組織票でね、白い村人釣ろうとするね。黒い軍団、白狼にね、やるぜ。まあ、白狼っていうのは黒いと思ってるからね。真っ黒な人に入れる。まあ、俺の中で白いと思った人には入れないで、真っ黒だと思った人に入れたいね。まあ、感覚的にはどちらかといえば厳しい方に入れるかな。うん。俺は村だからね。一人一票入れたところで釣れなさそうなところにできたら入れたいね。うん。それで狼だったら嬉しいなって思ってる。まあそういうことですね。狼頑張って組織票で俺に入れりゃいいじゃん。以上。1番のプレイヤーが発言します。うんうん。まあそうだね。まあ白狼俺は釣るよ。うん。厳しいところに入れる。うん。SG なんて釣らないよ。うん。村だから。うん。村を釣るゲームじゃない。うん。白狼ね。黒い狼。俺の中では。うん。みんなが釣りをしたいところ。ね。人外はもう釣りやすいとこ釣るから。うん。俺は釣らない。うん。狼っぽいところに一票入れる。うん。22番目の時とかはまあ違うと思うけどね。うん。まあグレーとかだったらもう俺は白狼を狙いに行くから。うん。便乗しないからね。俺が狼だと思うところに一票入れるから。うん。まあ、9番はどうなんだろうね、これ。ハクロって言ってるけど、まあ、同じ考え持ってるところで村でいいんじゃないって俺は思うけど。うん。以上です。2番のプレイヤーが発言します。はい、村人陣営、役職しようとございません。お願いします。そうですね、9番さんと1番さん大体同じこと言ってたかなと思っていて、まあ、SG を釣るゲームではないと、白狼を釣りに行くと宣言されてますと。 SG と白狼ってどう違うんですかね。あんまり違い、なんか黒いっていう部分は共通だと思うんで、 SG の人も白狼もね、その違いがちょっとわからなかったなって感じですかね。あともう一個は、まあ白狼だと思った人を9、1番さんは理由をつけて言ってほしいなと思いますね。2周目に、ちょっと直感性差のだった場合は黒くなっちゃうかなと思いますね。なので理由をつけて言ってほしいかなと思います。あと1番さんの9番さんの村置きっていうのは、まあどういう視点だったのかなと、意見が一緒だったから村っていうのはちょっと雑かなと思いましたね。基本的にまあ9、1番さん2周目だと思ってますね。で、占いの方はグレー精査を頑張ってください。以上です。3番のプレイヤーが発言します。前は9番さん1番さんね、白いところを釣りたいんだよ。白いところを釣りたいんだよ。それが91に言ってる白狼なんだよ、おそらくね。でね、まあね、2番さんも人狼だったら怖いかなっていう感じだよね。発言がすごく伸びそうだからね。
91はね、ほんと、なんか同じ人が2人いる感じだよね。ほんとに。うん。正直ね、率直な印象っていうか、意見なんだけど、どっちかついたいよね。正直に。どっちかついてと思ってますよ。残したくないんだ、あんまり。はい。黒打たれて跳ね返せんでしょって思ってますね。はい。頑張ってください。4番のプレイヤーが発言します。はい。よろしくお願いします。占い師です。5番に白刺さってます。よろしくお願いします。そうだね。うん。9番さん、1番さん、2周目だね。2番さんに関しては、まあ、まともなこと言ってるけど、まともなこと言ってる人外なんていくらでもいるからね。うん。3番さんに関しては、まあ、現状は、そうだね。別に黒いとこはないかなって、まあ、思ってるけど、まだわからないかな。うん。色落ちもしてないしね、誰も。うん。まあ、2番さんが人狼だったら怖いなってことかな。うん。5番さんで占い師が出たらね、5番さんは強人だから、あれ目線グレーが2匹ってこと、グレーの中に人狼が2匹ってことなんだよね。うん。以上です。占い師です。騎士の方は基本潜伏でお願いしますね。はい。1日目は絶対潜伏でお願いします。5番白です。レノは1日目に出てきてください。もし、後ろに9123で言ったら、9番さんの位置で出てきてください。5番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。村人陣営です。はい。まあ、特に約束しようとはございませんということで。まあ、うん。まあ2番さんとは視点が合ってたかなっていうところですね。うん。1番さんがなんで9番のことをいきなり村置きしたのかなっていうふうにも思ったかな。うん。視点が一緒だったっていうのは、まず印象がいいっていうふうにはわかるんだけど、いきなり村置きはちょっとね、って思ったかな。うん、そこは2番さんと視点が合ってたんで、まあ、村置きはしませんね。うん。2周目っていうところですかね、村置きかどうか。まあ、1周目印象はいいですね、2番さん。うん。で、霊能はもう自分は決め打ちますね。はい。決め打って、もう、グレー精査をしていきたいかなって思ってますね。うん。もう、リナは使ってもあんま意味ないと思ってますんで。はい。まあ、ちゃんと精査していきたいかなと思ってます。はい、2周目釣りてあげますね。以上。6番のプレイヤーが発言します。はい、村人陣営です。まあ、9番さんと1番さんは、白狼を釣るということで、まあ、ただ単に白いところを釣るというよりは、臭いところを釣ろうとしてるんですよね。その釣り位置で、投票位置も、合わせて矛盾がないかどうかで見ていこうかなと思ってますね。2番さんはまあ、ちゃんと触れていたようには見えましたけど、人外でも全然できる行為なので、うん、まだ印象いいに留めておきますね。3番さんは、まあ、9-1どっちか釣りたい。まあ、わからなくもないですけど、まあ、他に怪しいとこ行ったら、どんどん釣り地行ってもらった方がいいんじゃないですか。まあ、4番さんにはちょっと興味ありましたね。残り20秒ありながら、一旦終わろうとしたところ。うん、そこがなんか人外臭い。7番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。7番です。村人陣営でした。まあ、みんな話題になってるのは1級だと思うんですけど、1級の考え自体は別に1級自身が持っている持論としていいと思うんですけど、違和感だったのは1の持論と精査があんまり噛み合ってない印象かなって。白狼っていうのは、その村の身的に白っぽいなって思われているところに狼を追うところだから、追うことだから、ってことは1番目線9って印象がいいって言っているんだから、まあ、そこの狼も疑っていくのかなっていうふうに思ったけどね。安直に9を白置きした。まあ、みんなから言われてるけど、安直に9を白置きするっていうのは自分の持論とちょっとずれてるんじゃないかなって思った。あと、気になったのは5番の霊能決め打ちかな。霊能って、マジでよっぽど頑張らん限り決め打ちできひんと思うから、決め打つのは怖いけどなって、俺は釣り切り早いけどね。まあ、8が霊能で出るのか、どうなるか、盤面はわからないんで、まだ2周目ですけど、そんな感じかな、思ったことは。8番のプレイヤーが発言します。はい、占い師を7番さんしろ、7番さんしろ。4番は狼だと思ってます。4番の狼要素を挙げますね。4番っていうのは、5番で CEO が出たらグレーの中に2浪と言いました。はい、占いさん CEO 全く懸念していません。ね。仮に6、7、8に狂人がいた場合って、4番の狼が透けるよね。
言ってることわかりますか？ 4 番の狼が5番に白を打ったっていう視点になるわけ、狂人っていうのは。ね。なので、4番っていうのは狼だっていうことがわかります。はい。ね、または、4号ローで5番が占い使用しなかったっていう視点になるんだけども、5番の狼がわかっているっていうんであれば、5番の色がわかっている狼っていう風になるので、4番っていうのは必然的に狼になります。2、1番面になった場合って4番をくっつってくれれば確実に黒が出ると思っていますね。7番白ですよ。はい。グレーセッサーは頑張ります。4番の黒照明でした。以上。9番のプレイヤーが発言します。うん。じゃあ今日は2番、3番のランでお願いします。2番、3番のランで。1番は釣りません。1番に行ったやつは人外とみなします。2番、3番のラン。2番、まず話を聞いていない。僕が言いたかったこと、村は釣らない。狼は釣るということです。端的に言うと。SG だろうが自分が村と感じた、白だと感じたやつは釣らない。あ、黒だと言われても俺が黒だと思ったものは釣る。2番、3番を釣ります。まあ、8番の考え方次第だけど、あ、3番にせ。3番にせ。出方が遅い。3番にせ。8番、3番にせだよ。8、3番は、2番よりも3番。村メンバー聞いてたか？1、9、村でも釣るって言った。村を釣るゲームじゃないよ。そんな奴はもう人間じゃ、村じゃないよ。あ、時間40秒言えるわ。うん。村は釣っちゃいけないんだよ。この中で精査するしかないじゃないか。自分が村と信じたら人間が黒を打たれても、村だと思ったら勝てるじゃないか。うん。3番は安易に釣りをした。簡単な。うん。簡単に釣りをせる人間を釣りをそうとした。うん。もうそれも人外だよ。うん。1級なんて簡単に釣りをせるもんね。村でも？俺は村は釣らないって言った。うん。人外は釣るよ、3番。3釣り。もう決め打ちでもいいと思うが、村に任す。3番から、3番の色みたい。3番は確定人外。以上。8番に任す。1番のプレイヤーが発言します。まあ、平和村だからね。もう3番でいいんじゃないもん。うん。簡単に釣り寄せそうなところつって、はい、聞こえる？聞こえるよね。もう、4番はもう平和村作ったんだ。もう3番でいいよ。出方おかしいだろ、どう考えてもって。急の便乗じゃないけど。簡単に釣り寄せたのを釣ろうとしたんでしょ？人外だって。まともに考察したふりして。シミを取るふりして。もう3番でいいよ。急決め打ち。疲れるわ、もう、本当に。もう、平野村でよかったよ。4番が仕事してくれたね。8が死ん。3番行こう、もう。2番も俺を、2番どうなんだろうね、これ。違和感思った。疲れる、ほんと。もう3番でいいよ、今日は。4番が接続で、ちょっと、あれだけど。だから、8、7は隠しろ。で、4が村すらと。2番のプレイヤーが発言します。そうっすね。救済追切りでいいと思いますね。現状どっちか分かってないですけどね。まあ、サマサの出方遅いってなりますが、そこはサマサに気になってるかな。1級どっちか釣りたいっていうのもちょっとよく分からなかったかな。サマサに関しては。で、9番さんに関しては、なんか僕を黒塗りしてきたところが不当だと思ってる。やっぱり SG 値と白狼の違いってよく分かんないしな、僕。黒い人を釣るっていうことじゃないのかな。どっちがどっちなのかやっぱ分かんないし、そこを僕は解釈を間違ったとは思ってないので、9番さんの殴りは不当だと思ってるんで、現状どっちか分かんないですね。ただ釣り切ればいいと思ってますね。まあ4番さんの村、4番さんがローだった時って居座ると思うんですよね。で、普通に2、2番面でやるんじゃないかなと思ったんで、
4番さんのローは否定されるんじゃないかなと思ってるんですけどね。さすがに居座ると思うな、ローだったら。っていうところで、そうすると、まあ、5、6どっちかかな、僕目線ってなって、9、3でロー落ちるかもしれないですね。5、6どっちですかね。5番さんの霊能を決めってグレー精査って言ってたんで、あ、ちょっと待ってくださいね。8番さんが7に白出してます。で、9、3が霊能です。で、1番さんが騎士です。大丈夫ですか ?4 番さん。で、5番さんはまあ霊能精査決め打つって言ってたんでしっかりしてほしいかなと。逆にそこがおろそかだと5番さんが黒くなるかなと思ってます。僕6番さんに関しては2周目だと思ってます。ただ5、6どっちかはロー。3番のプレイヤーが発言します。いやね、俺、あれなんよ。潜伏決めたから、だから伏せてたんや。で、平和になったでしょ。だから出たんやね、俺。9番さん陣がね。でね、この状況多分9がローだと思うんだ。平和になったこと考えるとね。で、9がローで、おそらく相方がね、5、6あたりにいるはずなんだ。8番さんの人だけ7だよね。だから、5に刺さってた可能性が高いんよ。4番さんの白っていうのが。4番は多分もう村で弾いていいと思う。だから、9番さんを釣ってください、確実に今日。いい ?9 番さん釣って、仮に白が出れば、グレーに2郎がいるから。で、9が黒結果出れば、俺新視点は、グレーに1郎。で、その前8番さんが黒を見つけたら、俺視点はもう勝ち確だから、9番さんから言ってくださいね。はい。これ、大丈夫やろ。はい。急のシーンを終える人がちょっとすごいと思うけど、はい、俺シーンですからね。ちゃんと真の霊能は真の霊能の発言をしなきゃいけないから、はい。1番さんはもうね、しっかりしてほしい、新規しながら。はい。言ったらやっぱ9番さん人外でしたと、はい。急ずりしくの。4番のプレイヤーが発言します。ごめんなさい、ちょっと携帯の調子がおかしくて。8番さんの白崎もう一回教えて。7か。まあ、おのおの好きなとこ入れればいいんじゃないの?おのおの好きなとこ入れればいいんじゃないの?5番のプレイヤーが発言します。いや、俺4番から行きたいんだけど、俺村すらはね、あんまり村りないと思ってるから、普通に4番から行きたいと思ってるけど、うん。霊能2枚の占い1でしょ。普通にグレーから行きたいんだけど、俺普通に4番から釣りたいと思ったから。うん。いや、あなた胸さらしてるんだからさ。普通に発言も伸ばして、どこ釣りたいとか普通に言ってほしかったから。うん。4番が残ってた場合って4番に縄届かないと思うんだよね。普通に4番から行きたかったんだけど。はぁ。で、霊能に関しては、普通に、場面的にも9番を釣って3番でキムチでもいいかなと思ってるかな。うん。だって3番って普通に発言じゃねえや。普通に潜伏してただけでしょ。うん。9番潜伏してたけどさ。どっちもなんか似たようなことも言ってんだよな。キムチか。どっちも死んで見られない場合、釣り切りたいっていう風な発言も言いたかったんだけど、まあ、秒数足りなくて言えなかったんですいませんっていうところですかね。いやー、どっちだろうね。9番って相手しか釣りをしてないんだよね。グレー精査がなかったんだよな。3番もだけど。どっちもグレー精査もなかったしなっていうところかな。どっちも締めないな。6番のプレイヤーが発言します。はい、ちょっと平和村になったので、潜伏しても意味ないと思うので出ますね。私騎士です。はい、私騎士です。もう8番さん守るしかないのでね、出ますね。もう1番さん降りないんですか？ああ、降りないんだ。
甘かと思ったんですけど。3級の決め打ちは難しいんじゃないですか。クロス護衛でいいじゃないですか。私8番さん守りますよ。8番さん決めてください。はい。4番さんが占い師として出てれば、降りなければ潜伏しようと、1番さん守ろうと思ったんですけど、もう部屋村なので意味ないので出ますね。まあ1番さんが人外ということが分かったので助かりましたけど、まあ3級はどっちが真か偽か分かってません。だから5番さん決めるって言ってたのに、ちょっと迷ったのがちょっと、どうなのって思いますし、4番さんの村すらもね、平和村にしたからといって村置きはできないですし、平和村は逆に難しいのでね。まあ、2番さんが5、6にどっちか人外がいるっていうその理由も言ってないので怪しいので、全員怪しいですね。まあ、ただ一つ言えるのは1番さんが人外ということ。まあ、ローか強か全くわかりませんけど、まあ、8番さんお任せしますよ、クロス越え。はい。7番のプレイヤーが発言します。はい。まあ結論から言って3級は釣り切りですね。今日は3番から行こうかなと思っています。3の発言で9を真に見るのはやばいでしょうみたいに言ってたけど、3番の発言で3を真に追うのもちょっと難しいかなっていうのが、あと5番さんには拍子抜けかな。真を決め打った方が強いっていう、ね、発言が1周目に飛び出したから期待したのに、どっちも真見ない場合は釣り切りたいっていうの、時間がなかったっていうのはね。それはちょっとなっていう。5が4に黒塗りに行ったところも、とは思うけど、まあ現状3級に1人外、1、16に1人外で、まあ自分目線は、ローでない場合はもう1人外ぐらいにいるってことなんですが、いやまあ分かんない。正直全然分かんない。1も1で9に便乗しているだけやったから、ただ新騎士っていうから、まあそういう精査をする人なんやなって思ってたけど、6が出てきたから分からなくなったし、まあ6は6で別に、あんまり新騎士っぽくはなかったから、まあ2週目じゃないや、明日以降の発言って感じかな。で、護衛に関しては8番の指示でいいと思うので、まあ普通に3球、釣り切りかな。ちょっと4も4で好きなとこ行ったらいいんじゃないで切るし、5は5で全然やし、ちょっと確かに6の言う通り、あんまりなんか白い人、白狼を釣るとか言ってたけど、まず白い人があんまりいないなっていう印象だけど。まあ、8番さんの進行に任せます。8番のプレイヤーが発言します。はい。いや、勘弁してよって思ったんだけどな。いやそうね。1が8、6が7でいいんじゃないですか。で、例の釣り切りで。4番を何で見るかだよね。4番が強靭に見せたい狼なのかどうかだよね。はい。1が8、6が7で、3球ロラって僕が噛まれた場合は、1を吸って6神決め打ちで6噛まれてグレーって感じかな。はい。占い1。占い1、言っても言わなくてもどうでもいいんじゃないかなって思うんだけど、ね。そうね。まあ、白が出た方がいいと思うし、そうでもないか。そうでもないね。普通に5占いでいいか。普通に5占って白出たら嬉しいよね。はい。4に並んで4が頑張れるかどうかわかんないけど。はい。全プレイヤーの発言が。私が悪人ですって？もう、怒りますよ。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは3番の遺言を発表してください。3の色見たら7番が確定しろかどうかは伝えられる。夜が更けました。7番の色だけを伝えられる。7番の色だけでも村に大きいだろう。隠しろか、本当の。それだけでもいいわ。村メンバー説得でいねえだろう。じゃあ無理だろ。俺が死んだから。これで死んで見てくれないんだったら俺もビビるくらいのレベル。昨夜追放されたものは人狼でした。
夜が明けました。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。4番のプレイヤーが発言します。ご苦労だってよ。5番さん、お疲れ様でした。そら苦労でしょ、あんな発言する。夜が更けました。人狼が